こんにちは、山本道場の誠司です。さあ今日はですね、ちょっと山本道場ゴルフ TV をご視聴の皆さんに、ちょっとしばらくぶりでしたけれども、私の病気の現状をお伝えするとともに、少しいろんな話をしたいと思います。さあ応援してくださっている、心配してくださっている皆さんにですね、まず、私の病気の現状、これをですね先週ちょっと聞きました。どれぐらいですかね、来年の春に大きな買い物をしたとしたらいけますかねみたいなことをね、前ちょっと話して、まあ夏前まではなんとか持ってるでしょう。持ってるというのは、まあまあ、しんどいけれども、まあ、頑張っておられるでしょうみたいな、回答を言われてですね、よし、頑張ろうと、治療もね、ゴルフもね、頑張ろうということでやってきました。でね、先週、主治医の先生に同じ質問をしました。そうするとですね、いや大丈夫と思うんですけど、まあ夏前までは元気だと思いますよ。あれ、そない変わってないんかと。で、先週はしんどい方の抗がん剤治療もできず、その前の週もね抗がん剤治療ができてなくて2週空いて、でちょっと今日だったんですね。で、今日もちょっと診察に行きまして、今日はねこういうポートが入ってますので、しんどい方の抗がん剤治療ができましたね。で血液検査を見てね、抗がん剤治療ができるかどうかということで、ちょっと判断いただくんですけども、数値良かったですね。私の場合は白血球、それから血小板、血が固まるやつですね、それと好中球、これがね、数値が悪いと、抗がん剤治療ができません。抗がん剤治療した時は副作用がぐっと下がるのでね、でそれが、治療できる範囲内に戻ってきましたので、治療ができました。でね、ちょっと自分でもずっと見てて思うのがですね、一番あれなのが、もう肝臓の数値はもう大体いいです。基準値以内、もしくは1個2個基準値を1つ超えてるぐらい。あと僕一番、気にしてるのが炎症反応を気にしています。CRP、 C 反応性タンパク、これがですねもう9とかあったんで、一番ひどい時は、基準値が0から 0.14 なんですけども、9点いくつとかだったんで、もう本当に終末期のこれからもうやばいですよ、亡くなっていきますよっていうような方の反応だったり、ご存知の方は多分9いたらってなると思うんですけど、それが今0.4。もう 0.2 とか、この間1回だけ 0.14を下回る数値が出ていたので、非常に体にこう炎症が起こってないということは、がん細胞に何らかいい影響があるんではないかと思います。でやっぱりね、慢性炎症というのは非常に良くないそうです。慢性炎症というのが起きると、免疫力がもっと下がると、ね、いうことなので、まあ、がん細胞がなければね、皆さんのように健康な方は、これは体の炎症反応というのは、まあ何か風邪をひいたりとかしてなければね、こんなものは上がってこないので、いうことです。これが下がってくるということは非常にいいですね。
で、あとまあ最終的にはこういう病気というのは、CT ちゃんとした画像で判断をするんですけれども、この腫瘍マーカーというのがあります。この腫瘍マーカーというのはがんがあるかないかの判断というのは、正しい判断基準というのは、別に 100% ではないですけども、がんにかかった人、がん患者の方はどれぐらい、治療がうまくいってるかという指針になるので非常に参考にするそうです。で、この CEA とい う値ですね、これがですね、なんともうね、一時これ基準値が、これ前も動画で言ってますけども0から5なんです。だから腫瘍マーカー10とかって言うと健康な人がね、あったら、あ、これ何かちょっと再検査いりますねっていうレベルなんですね。それがですね、なんと私一番入院した時8000ありました。入院した時ね。で、抗がん剤治療を始めたんですが12300に上がり、一番多い時には14638と、もう最悪ですよ。すごい数字です。これはね、2023年6月1日ここからなんと1ヶ月後544に下がり、まあ毎月とっていますね、今ですね、なんと15にまで下がりました。だから基準値にどんどん近づいていっているので、これがん細胞に、この効果が、抗がん剤が出ているのではないかといういいね、ちょっと兆候です。ですので、ぜひ、ちょっと皆さんにお知らせしたかったということと、じゃあ、師範、何をしてるんですかと。なんかこう、抗がん剤を変える以外に何してますかということなんですけども、詳しくは、山本誠二チャンネルでいろいろお話をしたいと思うんですが、皆さんこの画像をパッと見ていただいたら分かると思いますが、体重が一時 68.8 まで落ちたんですけれども、そこから体調がぐっと良くなってきて、で栄養も取るようにして、栄養めっちゃ取ってます。はい、もうとにかくね、1日3回とは言わず、食べたい時に、食べたいものを食べてください。甘いものが好きだったら糖質がいけますけど、そんなこと言ってられませんと、どんどん取ってください、ね、で実はですね、このプロテイン、ここにちょっとありますよ。プロテインを取る、タンパク質を取る、ね、いうことを頑張ってやっています。で、取るだけではダメなので、はい、もうちょっと皆さんお分かりになると思いますから、私ウェイトトレーニングやってます。もう体がほんのちょっと大きくなってることが多分分かってもらえると思います。筋トレをね、結構積極的にやってます。で、ちょっと抗がん剤でしんどい時はいけないんですけども、ちょっと楽だったらボクシングジムに行って、トレーニングをしてます。これがね、ちょっと最近ちょっといろいろ視聴者の皆さんに、ね、お会いした時でも、シュン、でかなってませんって言われるんですよ。ありがとうございます、ウエイトやってるんですよ。いや、もうそんな病理に見えないですけどねって言われて、でその話を今日ちょっと主治の先生、に、させてもらったらですね、いや、これはね、いいですよ、栄養ががんにいってませんと。がん患者は栄養を全部がんに取られてしまうので、そうすると本当にもう終末期なんかはもうあんまり食べないでください、その栄養をね、こうぐっと取らないことで延命するということをやったりすることがあるんですけれども、運動をして筋肉がついてくるということは自分の方が先取ってると、でがんには栄養はいってないということなんで、ぜひ頑張ってくださいと。
いうことですね。で今日ちょっと抗がん剤治療をしてきたんですけども、ちょっと栄養をしっかりとってで頑張って、トレーニングをやりでそしてこのポートがねこのようなあのポートをつけたままこれね皆さんね何回も、見直してください。こ実際針が入ってるのはこっちなんですけどもうやりませんよ。もうやりませんこれが入ってるうちはね。ここがもう縮まると非常にやばいんでここをキープしたままターン、いうね練習を意識だけでいいのでやってください。でこれキープしたこのまま右足蹴って前へ出るとねもう間違いなくシャンクするんでこの右足をちょっとこうずらした感じでターンするということをやってもらうとそんなに早く打たないのに力を入れないのに、今までかそれ以上と思います、ね明日公開させていただきます私のショットドライバーショットもですね別に飛ばそうとしてないのにここをキープして右足をスッと向こうに持っていくという、意識だけでなんとすごい結果が出ました。そしてその後いよいよね皆さんお待ちかねのデイビスさん編をやります。で、デイビスさんの映像も撮りました。いやもうねこのことやってますね。いやもうデイビスさんもびっくりとんでもない数字が出ましたので、でやることは今私が言ったことだけです。この方法が体幹を維持したまま体幹ターンですよね。こうクラブがこう動いたりするんじゃなくて体幹のいいポジションを保ったままターンするということがどれだけ体に負担を与えずにそして結果が出るのか、これをね、この方法だけをずっとやってますけども、これ皆さんほんまにできたらびっくりするほどの効果になりますので、そしてこの方法だけですけれどもあらゆる人が同じ方法でって結果が出ていったら、まあ、すごいじゃないですか。そういうことをね、ちょっとこれからやっていきたいなと思います。明日がですね、私のドライバー編、そして、明後日からいよいよデイビスさんちょっといろいろと、スランプ、病気をですね、ちょっと持ってきはってですね、さてそれを私のこの体幹ターン、ね、それで、改善するのかするのかじゃない、もうめちゃくちゃしたんで、ここで言ってしまいますけど、それをね、ちょっと参考に、この冬の間の睡眠改造をやっていただけたらと思います。はい、私も頑張ります。トレーニング、それからゴルフ、そして食生活に気をつけて皆さんの心配応援に応えたいと思いますので、何卒山本道場ゴルフ TV をご視聴応援よろしくお願いします。それでは。いつも山本道場ゴルフ TV をご視聴いただきありがとうございます。評価もぜひ、チャンネル登録はこちら、 Twitter、Instagram、LINE アカウントも始めましたのでチャンネル登録の方よろしくお願いします。お